竹の子塾の大久保です。今回はですね、ちょっと前の動画に引き続きまして、中学国語のなぜということで、こちらですね、尊敬語とね、謙譲語は何が違うのかっていうのをね、第2回目をやっていきたいと思います。で、とりあえずね、前回の動画のね、ちょっと簡単な復習をした後に、最後にね、残ってたこちらですね、特別な言い方をするね、尊敬語、謙譲語っていうのをね、一緒に見ていきたいと思います。では早速ね、ちょっと中身の方を見ていきたいと思います。はい、ではですね、ちょっと前回のね、内容を簡単にね、おさらいしておきたいと思います。まずね、ちょっと敬語には尊敬語、謙譲語、丁寧語ね、3つありましたよと。で、丁寧語はね、デスマスをつけて、読み手聞き手に丁寧さを表すと。で、メインのこの尊敬語と謙譲語の違いですけど、尊敬語はね、目上の人の動作、だから相手ですね、目上の人の動作行為の高めるために、ね、使いますよ。これで相手に上げてあげると。で、こういうふうにね、話すだったら、このお、なんなになる、お話になる、なんなんでる、話されるっていうふうにね、こういうのをつけることで、相手の動作にね、目上の人の動作につけることで、尊敬語としてね、相手をこう高めた言い方ができる。で、一方、謙譲語はね、自分をへりくだらせて、だから自分のね、動作とか行為をね、こうへりくだらせる点、へりくだらせるために、ね、使う、そういうふうなね、敬語になりますよ、と。で、例えばね、こういうね、私は先生を待つだったらね、待つをお待ちすると、をなんなんすると、こういう言い方にすることで、こう自分のね、行為をへりくだらせて、相手に対してのね、敬意を表しますよ、という形でしたとね。尊敬語は目上の人の行動に使う言葉。で、謙譲語っていうのはね、自分をへりくだらせるために、ね、自分の行動、行為に対して、使う言葉でしたと。で、こういうふうにね、尊敬語ならお何々になるとかれるられるをつければいいし、謙譲語だったらねお何々するというこういう言い方をねすればいいんですけど、それ以外にねこういうふうな尊敬語謙譲語の作り方じゃないね、特別な言い方をするね尊敬語謙譲語っていうのがねいくつかあるのでね、ちょっと最低限これぐらいは覚えてた方がいいよっていうのをね一緒に見ていきたいと思います。で、まずね、見るっていうのを尊敬語、つまりこの先生が見るっていう時に尊敬語にするとね、どういうふうに言うかというと、これはですね、ご覧になる。ご覧になる。先生が見るっていうのはね、先生がご覧になるという言い方になります。じゃあ、自分がね、例えば私が先生の書いたものを見るって言いたいときに、私が先生が書いたものを見るって言いたいときにね、その自分の行為をね、へりくだらせるためにね、何というかというと、拝見すると言いますよと。拝見する、ね。だから見るは尊敬語ならご覧になる、謙譲語なら拝見すると言いますよと、ね。じゃあ次、食べる。例えば先生がね、なんか何かをね、食べるっていう時に、先生が食べるっていうのはね、ちょっと言わないので、何というかというと、お食べになるでもね、いいんですけど、召し上がるね、先生が、ご飯を召し上がるとかね、そういうふうな言い方をしますよと。じゃあ逆にね、自分がこう食べるときね、自分が食べるとき、例えば先生のお宅で、昼ご飯を、私が昼ご飯を食べるって言いたいときに、先生に対してね、敬意を表すために、そう、自分の食べるっていう行為をね、へりくだらせるために何て言うかというと、私は、先生のお宅でね、ご飯をいただくというふうな言い方に、いただきますとかのね、いただくんですよね。だから目上の人がね、食べるときには召し上がる、先生が召し上がる、で、自分の行動ねをこうへりくだらせるために使う謙譲語だと、ご飯をいただくという言い方になりますよと。で、次ですね、言う、先生が言うっていうときに、なんていうかというと、ちょっと狭いので、先生が言うはおっしゃるとね、いうふうになりますよと。で、そして、自分がね、言うときには、ね、私が先生に言うって言ったときには、私が先生に、申すとかね、申し上げる。そういうふうな言い方になりますよ。で、最後、行くとか来るね、先生が、行くとかね、私が行くとか、そういうふうな言い方をしたいときに、それぞれね、尊敬語や謙譲語ね、何になるかっていうと、ちょっとね、狭いので、こっちの方に書きますね。まず、この4番目ですね、行くとか来るのね、
尊敬語の方で言うと、先生がね、どこどこに行くがね、まあ、いらっしゃるというふうになりますよ、ね。じゃあ逆にね、自分が行ったり来たりするときですね、なんていうかというと、そうね、私が先生のところに行きますとかね、いうときに、参りますとかね、参ると言いますよと。で、まあ、ちょっとね、別の言い方ちょっと、ね、忘れてたんで、いらっしゃるだったらですね、先生が、まあね、どこどこにいらっしゃると。他にも、ちょっと来たね、おいでになるね、おいでになると。で、まあ、参るとか、あ、まあ、伺うか。ちょっと抜けてましたね。謙譲語他にも、まあ、伺うね、私が、先生のお宅に伺いますとかね、私が先生の家に参りますとか、そういうふうな言い方をしますよとね、行く来るのね、尊敬語が、まあ、いらっしゃるとか、おいでになる、先生がいらっしゃる、先生がおいでになる、私が参ります、ね、私が伺いますと、そういうふうな言い方になりますよとね、まあ、これはね、まあ、ちょっとね、特別な言い方をする、まあ、尊敬語と謙譲語でね、まあ、ちょっと最低限抑えていってもらいたいなっていうところをね、最後にちょっとね、挙げておきました。はい、解説は以上になります。はい、最後までご覧いただきましてありがとうございます。竹の子塾ではね、こういう解説動画の他にも語呂合わせ動画なんかね、やってますので、まあ、リクエスト等ね、ありましたらね、下のコメント欄にコメントお願いします。まあ、あと他にも竹の子塾、Twitter、Instagram、ホームページなどね、やってますので、よかったらそちらの方もご覧ください。リンクは概要欄に貼っておきます。では終わります。どうもありがとうございました。